昨日今日のためにみんなにどんなことを伝えればいいんだろうかなってパスタ食いながら考えてました。笑うときは笑っていいんですからね、はい、じゃあ今日ですね、まずは今の状況って皆さん知ってます？皆さんこれまで職業についていろいろ調べてきたんですよね。どんなことを調べてきたんですか？それでまずはちょっと現状を少しみんなに見てもらいたいと思います。 6.3% は何でしょうか？クイズです。ユーモアが大切です。 6.3% は何でしょうか？はい、ムードメーカーいますよね。1組のムードメーカー、1組さんどこですか？はい、1組のムードメーカーさん誰ですか？はい、どうぞ。何ですか 6.3%？ はい、どうぞ。はい、素晴らしい。 6.3% しか皆さんは老人になれないということですよ。つまり何パーセント？ 7% ぐらいは70違う 96%、 93%、 93%、94% の人は老人にすらなれないということですよね。あながち間違いじゃないですよ。はい。これ 6.3% って今の会社が10年前に遡るんですよ。その10年前に始めた会社で今10年も経ちます。 6.3% しか会社は残ってないんです。これ今のデータですけど、仮に今会社ができましたと言った時に10年後生き残ってる会社は 6.3% しかありません。そうぐらいですか。ほとんど 90% 以上の会社はなくなってます。皆さんそういうところに就職しようとしてますね。そのために今調べてますよね。いや、ごめんなさい。皆さんが大人になった時、ほぼもうありません。みたいな。そんな感じです。じゃあ次。65%、これ何か分かりますか？ちょっと買ってる時間ないんで次いきますね。65% っていうのはちょっと難しいんですけど、2013年、皆さん小学校多分1年生か2年生ぐらいだと思うんですよ。2013年って何歳ですか？ 7 年前。待ってください。X 入ってないからすぐ計算してください。皆さん何で14歳ですか？ 14-7 ですよ。7歳じゃないですか。7歳ということは2年生ぐらいですよね。はい、2013年の時、小学校1年生の時、その小学校1年生の時の人が大人になった時に働く職業、仕事に就きますよね。その時、65% はその時になかった仕事が生まれてるって話です。イメージわかります？もし今皆さんが小学校1年生だとして、皆さんが大人になった時に今の職業は 35% しかないと思います。もしかしたら学校の先生と仕事はないかもしれないと思います。タクシーの運転手と仕事はないかもしれない。看護師という仕事がないかもしれないっていうことです。これはスイスのダボスというところでめちゃめちゃ頭のいい人たちが会議をして出した計算です。つまり皆さんが大人になった時、あと10年ぐらいですか分かんないです。お医者さんと仕事もないかもしれない。スーパーの店員さんがいないかもしれない。というような状況になってるってことですね。でちょっと具体例を出します。皆さん YouTube 見ますよね。 YouTube 大好きですよね。僕も大好きなんですよ。 YouTube、僕が子供の時そんなものありません。今皆さんなんとか金とか見てますよね、多分ね。なんかお魚チーム、フィッシャーズみたいなとか見てますよね、きっとね。見てますよね。あなたたちそれでお金稼いでますよね。それ僕の子供の時はそんな仕事はありません。わかります？新しい職業が生まれてます。で、この下の黒白のやつ、黒いやつ、これドローンですよね、ドローン。今はすごい動画が注目されてて、ドローンで撮影するっていう仕事がめちゃめちゃあるんですね。これももちろん僕が子供の時こんなものはありません。新しい職業が生まれてきてるってことです。じゃあその下、スマートフォン持ってない人っていうことは持ってる人の方がめちゃめちゃ多いですよね。ですよね。で、皆さんあれですよね。携帯見ながらポケットからキュンですとか言ってますよね。そこに落ちてるやつもキュンですよね。で、あなたにあげられなかったらシュンですとかってやってますよね、皆さんね。そんなの僕が子供の時にはないんですよ。すごくないですか？
僕の子供の時はこのパカパカ携帯です。パカパカ携帯。パカパカ携帯。もっと言ったら小学生ぐらいの時にはそのパカパカ携帯すらあんまりなかった。僕、子供の時好きな人いたんです。小学生の時。電話したいですよね。今だったら皆さん LINE でピッピッピッって好きな人に連絡しますよね。そんなのないんですよ。電話するんです。お家の電話で。好きな子の電話番号かけて。したら向こうの人のお父さんが出て、もしもし、誰だお前みたいな感じで出るんです。あ、斉藤ですけど、なんとかちゃんいますか？お前誰だみたいな感じで言われるわけですよ。そのぐらい世の中ってめちゃめちゃ変化してきてるわけですね。で、ちょっと冗談がすごい好きなんですけど、最後これ Amazon Go って知ってますか？知ってる人？お、1人、2人、何かちょろちょろいますね。Amazon Go ってこれ、万引きできるんですよ。どういうシステムかっていうと、改札みたいにピッてなんか携帯かざすんですよ。したら、中にある商品すべてポケットにもう入れ放題。わーっとなんかカバンとかに全部入れて、あと最後改札でピッと出てったらもうチャリーンで生産が終わってるんですよ。これ実際に Amazon の会社の中にあります。皆さんユニクロ行ったことありますよね、今。どうなってますユニクロ。レジ行ったらどうなってます？買ったものをポコーンって入れたらもうドラーって出ますよ。ちょっと前まで考えてください。みんな店員さん一人一人ピッピピッピやってましたね。レジが5台あって5人ピッピしてましたね。今レジ行ったら1人しかいないですよね。つまり4人分の仕事はもうないってことですよ。わかります？そんなような状況で皆さん10年後、今めちゃめちゃ勉強していろいろ調べてますけどどうなります？じゃあ質問します。皆さんの周り、お家の人、学校の先生、どこお店行った時に働いている人、その人たち楽しそうに働いてますか？めちゃめちゃ楽しそうに働いてる。私の周りの大人はめちゃめちゃ楽しそうに働いてるよって人いる？一人？大人みんなそんな暗い顔して大変そうに働いてる感じですか？そう思う人。はい、下ろしてください。じゃあ皆さんは今それになろうとしてるってことですね。今ある職業を調べてこういうふうになろう。学校の先生がこういうふうに教えてくれたこと、そういうふうによしやりたい。でも皆さん周りの大人は楽しそうに働いてないんですよね。でもそれも目指してるってことですね。じゃあ次の質問です。もし YouTuber になりたいって言ったらどうですか？なりたい人いないですか？ちなみに僕 YouTuber です。後で紹介しますけど。YouTuber になりたいって周りの人なんて言います？めちゃめちゃ応援してくれるよって思う人。いや、やっぱり反対されるんじゃないかなと思う人。なんでですか？手を押してください。小学生になりたい職業第1位、第1位、2位、3位忘れちゃったけど、サッカー選手、YouTuber、お医者さんです。なんで大人の人って応援してくれないの？みんながやりたい仕事ですよね。YouTuber、ヒカキンとかって何億とか稼いでるんですよね。なんでみんなでやりたいって応援しないの？ちょっと勉強です。縦が知能って、要は頭いいというか、頭使ってる。横が年齢です。皆さん小学生、幼稚園とか保育園の時に、何でもやりたいですよね。うるさいですよね。で、運転あったら登ってみたい、何かあったらやらしてとか、それ何とかって、新しいものいっぱい取り入れるんですよ、子供は。皆さん、それはどんどん多分薄れてきてませんか？見てください。赤色の線。それが今の力です。臨機応変さ、新しいことに対処する能力。10歳ぐらいまでピークでめっちゃやるんですよ。新しいものめっちゃ取り入れるんです。TikTok みんな大好きですよね。大人は TikTok のこと知らないんですよ。YouTube のことまだ反対に思ってる人いるんですよ。でもみんな新しいもの取り入れてるんですよね。皆さんのがトレンドなわけですよ。じゃあ大人はどうなるかっていうと、ピンクの線。大人になるにつれて新しいことをやろうっていう力がなくなっていってるの分かります？だから YouTuber になりたいって反対するんですよ。そんなもん知るかっつって。それら頭いいとか大学行って勉強して先生になりなさいとかって言うわけですよ。で、大人は何をもとに話をしているかっていうと点線ですね。自分がすでにやってきた経験とか知識とかでその先を生きていってるってことです。TikTok をしようとしないってことです。わかる？だから大人の人ってそういうの反対したりするんですね。っていうような状況の中で皆さんどうしますか？会社は潰れてる。周りの人は応援してくれない。今ある職業、この先行っても
35%しか、65% 新しい職業が生まれている。皆さんどうします？たった一つのメッセージがあります。やりたいことやりませんか？自分の好きなことありますよね。TikTok 好きなんですよね。このちっちゃいリトルハンド好きなんですよね、女性の皆さん。じゃあそれ極めませんかってことですよ。YouTube を見てるんですよね。面白いこと大好きなんですよね。じゃあそれを YouTube に上げてみませんかと。そういうようなことです。サッカーが好きな人、サッカーやったらいいじゃないですか。ピアノ好きな人、ピアノやったらいいじゃないですか。それを YouTube で発信したらいいじゃないですか。っていうようなことです。ということで、お前誰やねんって話じゃないですか。お前偉そうにしかって、お前誰やねん。ポテト売りの少年って何やねんっていう感じですよね。一応自己紹介ちょっとだけしますね。オープンした時の密着の取材があります。で、今は、栗山に提携店があったり、名古屋で、フランチャイズっていう、そういう形態があるんですけど、そういうので自分のキッチンカーのお店があったり、今オンラインでポテト売ったりとか、なんかクラウドファンディングって言ってなんかこうお金をみんなから集めたりとか、YouTube やったり、なんか記事、自分のやってきた実績とかね、ノウハウとかを記事にしてそれを売ったりとか、いろんなことをやってます。で、これが旭川のお店をオープンした時の写真になります。で、これがキッチンカーの様子です。で、メインはハンドカットフライズって、要はフライドポテトです。それをなんかカッコつけてハンドカットフライズになっていっちゃったんです。で、あとなんかスムージーを売ったりとか。で、これ、冷凍で、ネットで買えるんですけど、これを今、頑張って売り出そうとして頑張っているところです。ということで、今日は皆さんに、やりたいことを見つけるためにということで、皆さんにどうやったらやりたいことを見つけられるかな。やりたいことある人は多いんですよ。それに突き進んでください。でも、多分皆さんってまだ何をやりたいか確定していない人もいっぱいいると思うんですね。ですよね。僕もそうだったんですよ。そんな自分のことも皆さんに伝えながら、やっていきたいなと思います。ということで、恥の重い生涯を送ってきました。国語の先生いらっしゃいますか？国語の先生、これ何の冒頭の文でしょう？正解です。さすがに、はい、拍手。はい、ありがとうございます。人間失格、太宰さん、僕はこの冒頭の文しか知りません。はい、僕もね、恥ずかしい生涯を送ってきたんですよ。それを皆さんに今紹介しますからね。はい、今、テレビに大々的に放映されました、北海道中で、旭川鉄工町というところでお店を出しました。今もう閉店しました。恥ずかしいですね。恥ずかしくないですけど、お前よく俺たちの前に立てんなんていう感じじゃないですか。偉そうに喋りやがってって感じしませんか？いいんですよ、それ。やりたいことを見つけるためにどうしたらいいと思います、皆さん。先に結論から言います。これ、メモ取ってください。マスクに。隣の人に書いてあげてください。これからは失敗することです。僕、今の旭川のお店、8月にオープンしてもう3月で閉店でした。早いね。失敗しました、失敗。これが大事なんですよ、実は。笑っちゃうから。じゃあ失敗するためには何をしなきゃいけないか分かりますか？簡単です。たくさん試してください。トライするんです、トライ。この試すっていうのと失敗するっていうのはセットですよ。試して速攻成功する人はほとんどいないんですよ。大体みんな失敗してます。試して失敗するんですよ。でも続きで試すんですよ。で失敗するんですよ、まだ。どうせ失敗するんですよ。でもやめないんですよ。あとこうやって試して失敗して試して失敗して、これめっちゃやるんですよ。これめっちゃやるんですよ。こうやってめっちゃやるんですよ。こうやってめっちゃやるんですよ。試して失敗して試して失敗して試して失敗するんですよ。したらそのうち成功するんですよ。笑ってるじゃないですか。そうなんですよ。じゃあちょっと硬い話ですね。科学、理科。科学って失敗できることなんですよ。なんとかの法則とか学んでますよね。その法則を導き出すためには、その陰で多分何千回何万回何百万回って失敗してますよね。で、皆さん多分理科の実験するじゃないですか。教科書に書いてある。その通りになりますか？ならないですよ。成功するのは分かってても失敗するんですよ。教科書があっても失敗するんですよ。それが理科です。でもやめないんですよ。実験し続ける。そうすると真実が出てくる。今に置き換えるとやりたいことも見つかってくる。
やりたいこと分かんないからですね、何もしなかったら道を見つかんないです。何かやってみようってことです。どうせ失敗します。でも何かやってみようってことですね。っていうのは絶対に試さないです。なんでか分かります？失敗することをやりたくないです。恥ずかしい。しかも頭のいい人たちというのは失敗する計算がうまいですよ。これやったらこうなるんじゃないかっていう計算がめちゃめちゃうまいです。頭のいい人たちって。プライドも高いから失敗したくないから試さないですよ。そして皆さん周りの大人のように疲れて働いてるんですね。みんなと違うことやりたくないんですよ。恥ずかしいじゃないですか。あいつなんやねんって言われるじゃないですか。楽しくいろんなことに挑戦していきませんかみたいな。そんな感じです。じゃあここにサイコロがあります。1から6ありますね。6出たら1万円あります。1分以内です。ただ6以外出たら僕に1000円ください。でゲームをします。1分間しかないです。1分間しかない。例えば6が10回出たら10万円もらえるってことですよ。ただ失敗したらその分1000円ください。って言った時に皆さんどうします？ 1 分しかないです。よーし、俺は6出すぞっつってこうやってポンって振ります。振りますか？振るの？確率は変わんねえよ。6分の1は成功する。で失敗したところで1000円だよ。後で6出せば元取りますよね。っていうことです、人生って。失敗したって関係ないです。何回でも最後振れるんですよ。で最初に成功したらもうドカーンってもう全部失敗帳消しっていうイメージです。ということで僕のちょっと失敗をちょっと皆さんに共有しますね。やりたい職業、大木戸博士。でも大人になるにつれてこの世にポケモンいないって知ったんです。あれは架空の人物だって、モンスターを生み出すことができないんだって。冗談ですけどね。まあでも本当に大木戸博士になったんです。でちょっと大きくなって小学校2年生がそれが僕の職業、お寿司屋さんです。である日お正月家族で住んで過ごしててお寿司取るじゃないですか、出前で。それを食べて当たって戻しちゃったんですね、いっぱい。それ以来寿司は食べれなくなりました。お寿司屋さんになりたかったのに、これ失敗ですよね。ちょっとくだらないですね。じゃあちょっと実際に話してみます。じゃあ僕も今ポテトを愛してポテト売ってるんですけど、最初からそんなことやりたいかってそうじゃないんですよ。僕最初大学行きました。一応教育大学っていうところに行って一応先生目指しました。で4年間大学行ったんですけど、やりたいこと見つからなかったんですよ。教育実習とか行って、いやなんか俺やっぱ向いてないなって、先生になりたくて大学行ったんですけど、なんかやってみてあんまりしっくりこなかった。4年間も大学行って、じゃあどうしようって。でもこの先周りの人たちはほとんど先生になる、俺はどうしようって分かんねえやろって言って、とりあえず大学院ってさらに2年間勉強してきたら、もうちょっと詳しく研究したらもしかしたらねやりたくなるかもしれないと。で大学行きました。で大学院行ったらさらにこうなんか研究とか博士とかになってくる感じなんですけど、でそういうのをちょっとやってみたら研究も無理、先生もあんまりなんかやりたくない。この時点でもう大人になってから6年経ってるんですよ。でも自分のやりたいこと見つからないんですよ。どうしようって。だけどね、実際に先生はやったことないから、職業として。そこで僕は2年間だけやろうって決めたんですね。2年間だけやってみて、実際どうか、もしかしたら好きかもしれないですよ、見えないけど。で、やってみたんですよ。でもやっぱり自分の中ではあんまりしっくりこなかった。なんかしなきゃいけないって。当時僕は英語も全く喋れなかったんですけど、よしじゃあニュージーランド行こうって決めたんですね。行ったら、で最初こう学校に通ったりするんですけど、もう半年で飽きたんですね。意外と面白くねえなって。わざわざ仕事も辞めてニュージーランドに行ったのに半年で飽きたんですよ。でもう帰国しようと思ってチケットも取ってたんですね。そしたらたまたまね働いてたところの社長さんに飲食店の経営のお仕事ちょっとお前一緒にやるかって誘われたんですよ。もう帰りのチケット取ってました。1ヶ月後もう日にち決まってました。日にちね。普通の人だったら帰りますよね。もう決めてるんですよ。しかも飲食業もやったことないし。だけど俺はチャンスだと思ったわけ。自分のやったことないことをやってみないと何があるか分かんないから、まずはやってみようっていう精神です。でやってみたんですよ。
したらやっぱり飲食店って難しいんだなって思いました。料理だけじゃなくて実際にお客さんに食べてもらったりとかしてね、利益を残すっていうのはめちゃめちゃ難しいなと思ったわけで、やっぱり飲食店もダメだなって思ったんですよ。外国に入れる期日って大体決まってて、その期日に差なってました。残り1ヶ月でした。よし、仕事辞めてこのまま俺帰ったら何するんだろうって思ってたわけです。したらそこで僕はやったこともないんですけど、一人旅をしました。ニュージーランドって日本みたいになんか縦長なんですけど、リュックを持ってバスとかヒッチハイクとかして一人旅をしたんですね。そんなやりたくないです。寂しいし、英語大してうまくしゃべれないし、何があるか分かんないし、しかもヒッチハイクとかしてるし怖いわけですよ。でもやってみたんですよ。したらたまたまね、立ち寄ったバーでビール飲んだらポテト頼むじゃないですか。美味しかったです。あ、これだってたまたまですよ。ここに行くまでに皆さん6分の1です。しかも大人になってから全部時間とかお金とか費やしてきて6分の1たまたま、しかもポテト、皆さんポテトですよ。笑っちゃいますよね。たまたま見つかって、でも俺はこれだって、この自分が味わったうまさをみんなに伝えよう、日本人に広めようって思ったわけですよ。そこで帰国の1ヶ月、もう2週間前とかですよ。で帰国してから2019年4月にオープンしたわけですね、事業。それで先ほどもありましたけど、実際にやりたいこと決めてやるぞって決めました。で、4月にキッチンカーでオープンさせて、そのまま8月何ヶ月かしか経ってないのに鮮やかなお店をオープンさせました。したらコロナで潰れました。今もやりたいことに使ってやってるのに失敗するんですよ。勉強もしてるし失敗するんですよ。でも今見てください、僕ハッピーそうじゃないですか。コロナで大変ですよ。飲食店って大変なの知ってます皆さん。めちゃめちゃ大変なんですよ。でもこんな感じですよ。なんでかってやりたいってやってるんです。っていう大人になる。っていう感じになりませんか？入ってますね。ちょっとごめんなさい、巻きでいきますね。あと5分くらいです。やったことないことをやってみようってことです。今のうちから。自分のやったことないことをやろうとするので結構パワーいるんですよ。めんどくせえし、なんか勇気いるし、なんか周りから何か言われそうだし、反対されそうだし、結構大変なんですね。でも今のうちからそういうなんか気持ちとか体制っていうか慣れておきましょうということなんですね。でこれヒッチハイクした時の様子です。段ボールに紙書いておいて掲げて1時間ぐらい外を立ったんですよ、ニュージーランドで。ここっていうのはめちゃめちゃ田舎で1日に1本しかバス飛んでるんですよ。それをね間違ってキャンセルしちゃったんで、朝一次の日の予定を立ててバスの予約をしちゃったら今日のバスをキャンセルしちゃったわけ。やべえって言ってコンビニのおばちゃんに段ボールとマジックかけてビビビって書いてこうやって掲げて立つんですよ。したらこの右側のおじさんが乗せてくれたっていう、そんな感じです。なんとかなるんですね。あとこれは、旭川の店をオープンさせた後に、旭川はスタッフにお願いしてたんで僕はこっちに帰ってきました。で旭川落ち着いたんで帰ってきた時に再始動だと、こっちの方のねキッチンカーの方に行った時にもう一回なんか新しいことやろうということで、これは九州に福岡に行って、福岡からガーッヒッチハイクで全部一周しました。その時の写真がこれですみたいなね。そんな感じでやったことないことやろうと、そしたら何かやりたいこと見つかるよって。笑って何もやらないのとやってやっぱダメだったねっていうのはどっちがいいかなと思います。そんなんでもいいからまず何かやってみようってことです。1週間スマホ禁止してみてください皆さん。
なんか見つかるかもしれないよね。見つからないかもしれないけど見つかるかもしれないってことです。でもやるのかやらないのかは分かんないですよね。ってことですね。漆田先生、皆さん漆田先生って呼んでますよきっとね。すぐる先生って呼んでみてくださいよ。もしかしたらチョコレートくれるかもしれない。やってみなきゃ分かんないよね。っていうふうにやってみたことないことをやるような気持ち作っとこうってことです。今から子供だからまだやれることは限られてるかもしれないけど、そういう気持ちを作っておくことがめちゃめちゃ大事なわけ。お家の人の仕事先見たことあります？何のお仕事してるか分かんないけど行ってみたらいいですか。もしかしたらめちゃめちゃ楽しそうに働いてるかもしれないよね。とかなんか発見があるかもしれない。いつもと違う帰り道、今日はいつもここで曲がるけど今日はちょっと遠回りして3本先の道を曲がってみようと。もしかしたら何かあるかもしれないよね。っていうことです。で最後まとめに入るんですけど、ビートたけしさん。じゃあ何かこう有名な人たち大体みんな同じこと言ってるんですね、実はね。ビートたけしさん。勉強しないから何をしたいか分からない。勉強っていうのはこのカリカリっていう勉強だけじゃないんですよ。要は経験しないから何をしたいか分かるんですよ。外国に行ってみないと外国のことは分かるんですよね。外国に行くことで改めて日本の良さが分かるんですよね。とかね。勉強するからいろんなことを経験するから自分のやりたいことって見つかってくるわけですよ。わかりますか？皆さんなんで国数シャーレーやってるんですか？数学のなんか因数分解とか皆さんやってますよね。あんな大人って何か使うんですか？もしそれ何もやってないと考えてみてください。皆さん大人になった時にどんな職業をつけるのか。何も分かんないから何もできないですよね。わかりますか？極端に言えば日本語を勉強してなければ日本語喋れないんだからなんかコミュニケーションを取る仕事は一切つけませんよ。ということで皆さん何で勉強してるかというと実際それは直接的に職業に行けないかもしれない。だからみんな今の勉強も意外と大事だよってことですね。山中伸弥さん知ってますね。めちゃめちゃ有名な細胞を見つけたんですよ。詳しく理解を見せてください。この人も同じこと言ってます。この人も科学者です。9回失敗しないとなかなか1回の成功は手に入らないんだ。これでノーベル賞を取ってますよね、確かね。次、これ知ってます？スティーブ・ジョブズ、アップル。これとも同じようなことです。成功と失敗の一番の違いは途中で諦めるかどうかです。違う言い方すればめちゃめちゃ失敗するんだけど途中で諦めないやつが成功したってことです。やりたいこと見つからなくてもいろんなことを試す。そのうちポッと見つかる。ポテポテみたいな。そんな感じです。つまり皆さん、ここからのメッセージこれだけです。たくさん試してください。そして、たくさん失敗してください。